キットラジオマーケティングあれこれ雑談。映画業界お役立ち情報満載のリサーチメディアキックレポート編集部のターニャです。今回は番外編として私ターニャと宣伝プロデューサー木こりの木村さん、そして裏側で番組制作をしているダビデさんの3人で雑談トークをお送りしたいと思います。今回は映画ルックバックについて、以前シャープ26の商品の宣伝と映画宣伝の違いはの回で木村さんからこの映画をおすすめいただいたのですが、木村さんおすすめのルックバック、はい、もう私もうやばかったです。もう終わって映画館出てからも泣いてました。あ、やばいな、やばいやばいな、やばい、そうなんだよ。これも衝動的に見てもう流行るっていうのはこういうことなんだよ。やっぱね、映画が面白いってことなんだよ。いや、あれはすごい、もう、ああ、久しぶりにすごいもの見たと思いましたね。あれさ、僕、放送で70分って言ったけど、60分だったでしょ。60分でした。もう60分で1700円だよ。全然払うよね。全然払う。もう今、話しても泣きそうなぐらい、本当になんか、やっぱいい映画って、パワーが凄まじいなと思いました。あれさ、泣くっていつ今まで映画で泣かされてた泣き方と違うでしょ。全然違う。そうなんだよ、なんか全然違うし、全然違うし、だんだん私、いや、わかんないです、この泣き方がその木村さんの思ってますあれかわかんないですけど、もう見てる時にもちろん物語でもこう来てるんですけど、なんかもう自分自身をずっと考えちゃうっていう二軸、なんか見てるんだけど自分のこと考えてるみたいな感じで、もうなんかもう後半、まあちょっと今の自分も振り返るっていうぐらいの感じで、なんかそうです、この体験結構初めてだったかもしれないです。そうですね、うん、すごかった。頑張ろうみたいな、こうポジティブな気持ちに、ちょっとこう自分が忘れちゃった一生懸命ってあったなみたいなことかな。そうですね。ああ、そう、またなんか何もない、うん、こう純粋な純度が高いものってやっぱすごいんだなって思いました。純なものと、なんかパワー、純な思いとか純な気持ちとか、見たくなってますか。いや、本当見てほしい。あ、そうなんだ。もう一回見たくなるよな。なります。なんか、あれはすごかったな。なんか映画ってこう、嘘の話を安心して見るみたいなスタンスっていうのがちょっとあるけど、こう、距離が、自分の中に入ってきちゃう感じの距離感じゃない？作品が、うん。そうですね。そうなんだよな。うん、だいぶ分かりますね。うん、全然違う話なんですけど、うん、私との境遇とはなるけど、なんか重ね合わせて見ちゃう。あの、それはどう、まあ、ストーリーがそういうことなんですってことか、ってことなんですよね。そういう物語。でも物語は物語でこう走っちゃってるので、すべてが自分ではないんですけど、感情か、感情。感情とか。そのキャラクターの感情がものすごいこう、環境も別っちゃ別なんですよ、それで言うと多分。不思議ですね。そう、なんか普通だとその人の感情、キャラクターの感情とかにこうなんか、なんていうんですか、こう共感したりとか、そう入り込んで自分ごとになっていくって感じだけど、うんうん、全然境遇も違うし、そういう感情でもないのにそんなに私事になってくるわけなんですよね。そうか、そっちです多分。何が、いや、あれだな。なんか一生懸命って言ったけど、そういうことじゃなくて、それでも生きるってことかな。なんか、まあ、いろんな刺さり方があるんだよな、これ。普通に移入して泣く人だと絶対いますからね、それで言うと。いや、あれ1時間ですよ。1時間のパワーじゃなかった。
違うね。でも1時間でこれが作れるならもう1時間でいいじゃんみたいな気持ちにもなります。そう、映画って1時間半から2時間のフォーマットじゃなくていい、いいよねって気がするよね。めっちゃ思います。これで作れたんだもんっていう。情報量としてはね、そんなにたくさん情報量があるってことじゃなく、シンプルなお話だもんな。はい、本当に。いや、でも本当に人入ってました。私入ってんだよ。たまたま日本橋行ったのに日本橋で見たんですけど、若い。結構やっぱ若かったですね。まあ、土曜日っていうのもあったけど。何なんだ？ちょっと見てみますよ。なんか、ちょっと不思議でしょうがない。なんか、どうやったらそうなるんだろうっていう、そっちに興味が湧いてます。そう。だから何をやったら、こういう現象を意図的に起こせるかっていうことなんだけど、じゃあなんか意図的に何をやったんだろうって検索しても、そんなね、なんか出てこないんですよ。あ、これをやったからブームになったんだみたいなのが出てこないんだけど、なんかそういうのに触れました？あ、全然僕は触れてないですね。なんか本当触れてないですね。たまたま映画館に行って何やってんだろうって、まあ、違う映画を見ようと思って映画館に行ったら、ブックバックってすげえババババババって、もうなんかめちゃくちゃこう編成されてて、うん、なんだこれはってちょっとその時思ったんで、なんかその時初めて知ったぐらいだった。なんかそのなんだこれは感っていうのは結構大事ですよね。確かに。やっぱあのジブリの、ね、作品も宣伝なしでやってたのありましたけど、まさにあれはね、意図的に何も言わないっていうことで、なんだこれは感でね、売ってましたけど、ブックバックってちょっとなんかざわついて話題になって、あ、なんだろうって思った時にそんなに情報が出てこないところもあったりとか、詳しい人はめちゃくちゃ詳しかったりとか、なんかそこが興味につながる感じあるよね。まあ、そもそも原作もあるんですけどね、あれ。あるある、原作もありますよ。うん、なんかあれも読み切りのね作品だから、あのまた連載して人気がある原作っていうこととはまたちょっとね立ち位置が違う作品ですよね。じゃあまさにターゲットの話、原作ファンみたいなところからの濃いこう熱量がある人たちからの発信でやってって、で劇場も興行は興行は結構本気でやってんなって気がしたんですよね。あの回数も含めて、あの渋谷とかすげえ回数やったんで、なんかああいうこうマーケティングじゃないけど、そういうところからこうわーっていってる感じ、仕組みでやってる感じなんですよ。面白いですね。新たなトレンドですね。あ、今回は番外編として映画ルックバックを見てのマーケティング目線の雑談トークをお送りいたしました。キトラジオではリスナーの皆様からのご質問やご意見を大募集中ですが、例えばこの映画を見てマーケティング目線で会話してほしいなど、具体的な作品テーマも大歓迎です。詳しくは概要欄に記載のメールアドレスに遠慮なくご連絡ください。本日もありがとうございました。